ちは、柴玉チャンネルです。今回は東京九州フェリーで夏休み旅行です。よかったら最後まで見ていってください。ちょっとそっち側は難しいかな。甘い。赤いの。もうね、車入ったっぽいよ。車の方が早いって言ってたから。楽しみだね。朝ごはんだ。泣いた泣いた。可愛すぎる。おはようございます。あ、何だったか。これ、おはよう。あ、ごめん。揺れてるもんね。やだったよね。ダメだったの。そう。この子は釣られたの。
とても楽しいフェリー旅でした。最後までご視聴くださりありがとうございました。